せ町長、最後バッチリ決めろよな。油断したら承知しねえ。 F.O.V.E. 町長ファイト。勝ったら雷バーガー食い放題だぞ。パパも一緒に食い放題、もちろんママも食い放題。ハンバーガーか、テンション上がんねえ。試合はとっくに始まっていますよ。ほら構えて。え、ああはいはい。なかなか笑えるご両親じゃないか。その目の前で娘の無残な負け方を披露するのは心苦しいな。ああ、あんた何様なわけ。やればわかる。実際町長の実力はどうなんだ。これいいもの持ってるんだけど、必死さに欠けるところがあるのよね。さっさと来い。お前も二次試験のやつらも忍びに向いてない。ここで現実を分からせてやろう。はあ、あっちカチン来ちゃったよ。セブンバイカの術。いきなり力押しとは芸がない。あんたのその上から目線超ムカつくよね。メタルたちが手も足も出なかったっていうやつか。上から目線か。間違ってはいないと思うが。ああ、で、そうだ、そうだ、大丈夫かな、ママ。あんたがうろたえてどうすんの。ジョージョもバカじゃないんだ。接近戦が不利なら距離を取るだろうさ。そうだよね、距離だよ距離。一旦離れて。心配してくれる肉親がいることをありがたく思うんだな。ちょっと何言ってるかわかんないんだけど。早めに降参することだ。俺は手加減ができないと言っただろう。ネイル整えたばっかなのにどうしてくれんのよ。あんた調子こいてっと痛い目見るよ。町長のやつ目つきが変わったな。下手に近づいちゃダメだからね。
部分倍化の術。同じ手は通用しないってば。別にチャクラを流して操ってたのね。それが分かったところで事態は何も変わらない。やるね、あんたんとこの。どこで拾ってきたんだ。あいつは前に力の使い方を教えてやる。名は神器。もっと必死さを見せてみろ。こんなら、長長、立たなくていい、もう十分だ。無駄だと分かっていて立つか。ポテチのレアシリーズにさ、明太プリン味ってのがあんのよね。うん、そんなのうまいわけないじゃん。でもさ、あっち食べてみんのよ。一か八か食べてみなきゃ分かんないでしょ。あの印は、あんた、あれはまだできないんじゃ。そんなことはないんだ。ただすごく使うの嫌がってたから。お前の残りのチャクラでは何をしようが無駄だ。無駄かどうかなんてやってみなきゃ分かんないって言ってんの。そこまでして本当に嫌だけど肉弾戦だ。
んた、少しは見る目変わった。そうだな、やはり俺の方がはるかに上だった。あ、そう、ムカつくわ。勝者、砂隠れ新規。強いな。町長も本来の力を出せてた。それなのに傷一つつけられなかった。風影様に似た術だが、砂鉄の性質上強度はそれ以上だな。くそ、ボルトたちじゃ全く歯が立たないぞ。これ、町長しっかり。あ、大丈夫そうだよ。だらしない顔してるもん。よいしょっと。重っ。美月とか言ったな。せいぜい見習うことだ。何のことかな。たとえどんな理由でも手を抜くことは相手を愚弄する振る舞いだ。俺は父上の名にかけて次の戦いでお前を倒す。一回戦のようなふざけた態度は許さん。父上の名にかけてだ。笑わせんな。勝負ってのは自分自身のために戦うもんだってばさ。お前を倒すのはその次だ。勝ち残ればの話だがな。うむしれ、お前こそ三月に勝ってから言いやがれってんだ。町長町長、チャクラの使いすぎなだけで心配はないみたいです。そうかい、ありがとうサラダちゃん。パパ、ママ。町長、なんだい、どこか痛む？あいつ結構イケメンじゃね。あれはあれでありだわ。だから心配いらないって言ったんだよ。パパは許さないからね。パパの方がイケメンだからね。以上で1回戦は終了です。準決勝第1試合の渦巻ポルト対奈良鹿大戦は30分の休憩を挟んでから再開します。なんだかめんどくせえことになっちまったな。こんな風にちゃんと戦うのは初めてだよな。お前、影分身4人出せるようになったんだって。なんだよ、試合でビビらせてやろうと思ったのによ。正々堂々、恨みっこなしでやろうぜ。負けて泣くなよ。正々堂々、恨みっこなしでやろうぜ。ま、こんなもんなしでも負けるわけねえしな。わざわざ怖くてもいいのによ。なんだいその言い草は、可愛くないね。あんま期待しないでくれよな。たく、そんなとこまで父親に似ることないのにな。ああ、ま、リラックスできてんのはいいことだ。いいか、チャンスは一回きりだぞ。ああ、分かってるって。プレッシャーかけるつもりはねえけど、ボルトに負けるなよ。なんだよそれ。いやそれプレッシャーでしょ。いやそんなつもりじゃ、とにかく勝てよ。そう、勝ちなさい。もう行けって。準決勝を開始します。さーてと、勝ってきますかね。遅いぞ、鹿丸。ああ、すまね。どこ行ってた？ちょっとな。この葉隠れ、渦巻ボルト。この葉隠れ、奈良鹿大。準決勝第1試合、はじめ！お兄ちゃん、頑張れ！
二人とも腕を上げたら。決勝戦じゃないのが残念ね。やるわね、二人とも。ま、地下台にしては頑張ってるな。グートン、レプーション。あぶれえな。影縛りを使われる前に蹴りつけたかったんだけどな。つまんねえこと言うなよな。おっと。ほら見ろ、影縛りのキレが増してんじゃねえか。うっせえ、黙って捕まれ。焦るなよ、しかない。練習の成果を見せてやれ。影分身の術、しかないじゃん。こっちだよ、届かねえよ。どこ見てやがれ。うれうれ、ここだここだ。ちょこまかうるせえな。こっちこっち。後ろを取った。影分身の保険も作った今なら。ここだ。どういうことだ。なんで影をあそこまで広げられんだってばよ。特訓してたのはボルトだけじゃねえって話だよ。嘘だろ。影分身で型をつけに来んのは大体読めてたからな。親父と二人で対策を練ってたってわけだ。さて、潔くギブアップしてほしいんだけどな。勝負あったな。くっ、今日の中忍の二次試験通ったらしいな。え、おう、よくやったな。諦んねえんだ。しまった。まだやるか。俺の負けだ。やれやれ、どっかで見た光景ね。渦巻きボルト、決勝進出決定。お兄ちゃん、かっこよかったよ。わか、決勝進出おめでとうございます。ああ、片付けのおっちゃんか。さすがは若。開発途中でまだ1体しか出せない影分身をまさかあのように使うとは、お見事です。これは追加分です。決勝でも大活躍期待してますよ。うん、分かってるって。若と私でこの古臭い忍びの世界に新しい風を吹かしてみせましょうね。新しい風を。あ、いたいた。よいしょっと。惜しかったね。ううん、みんなあとちょっとだったね。負けるってさ、意外と悔しいもんなんだな。そう？はあ、お前はもうちょっと悔しがれよな。過ぎたポテチにはこだわらない。だからあちしは二袋目を食う。脳みそまで油まみれだよこいつ。俺、うん、結構頑張ったんだぜ。勝てそうな気してたんだけどな。
次頑張ろうよ。まだ先は長いんだし。あちしらあれよ、ウエストがゴムのイージーパンツ。まだまだいくらでも大きくなれる。伸びしろマックス。いつも例えが微妙すぎてわかんないんだよ。なんだよ、それで励ましてるつもりか。そうだな、中忍なんて俺たちの柄じゃねえしな。そうそう、それにまずは萌木先生に泣きついて焼肉でもおごってもらおうよ。だな、今夜は残念会だ。ボルト。ん？決勝で下手な試合したら承知しねえぞ。おう、任せとけってばさ。なんだよ、歯切れ悪いな。俺ら試合見てるからな。頑張ー。おう、サンキュー。あ、でも萌木先生の給料じゃ焼肉無理かな。え、あちも特上カルビの気分。特上カルビ味のポテチで我慢しろよ。要注意だぜ。不意打ちでもひるまない。現実もダメ。どうなってんだよ。あいつ本当に人間かよ。さすがは砂隠れの忍び。自力の違いか。でも次回ボルト・ナルトネクストジェネレーションズ、この葉隠れ VS 砂隠れ。私たちは日々進化してる。木の葉の忍びをなめないでよ。